こんにちは、一人介護のりょうさんです。今回は久しぶりにりょうさんちの日常をお送りします。じいじ見守り隊のもあちゃんもふちゃんとお送りします。私が普段行っている介護のポイントも合わせてご紹介しますので、よろしければ最後までご視聴ください。それではスタート。今は比較的父のタンが少ないので、夜間は2時間おきにタンを取っています。早朝決まってもふちゃんが寝ている私の顔のあたりをうろうろし、甘えてきてくれて目が覚めます。嬉しいやら寝かせてほしいやらで幸せな気分でなでなでしていると、いつの間にかまた寝てしまい、そんな時は5時半からの父の流動食が遅れてしまうので、慌てて飛び起きます。めっちゃ心臓に悪い。でも二度寝ってほんと気持ちいい。さて、父の介護のスケジュールは曜日によって違います。本日の予定はリハビリ40分とヘルパーさん30分。ヘルパーさんには私が摘便するときに父の体を支えていただいています。摘便はうんちをかき出すことです。父は直腸に障害があり、自然に便が出せないので、1日おきに摘便をしています。最近は何もしていない時でもこんな感じで父の表情が険しいので、見ている私も気分が沈みます。人の表情って大事だな、人に影響を与えるなって実感します。どこが痛いのか、どこが苦しいのか分かってあげられません。この先、痛いところが光る機械が開発されるといいな。沈んだ心はもあちゃんもふちゃんを見て癒されます。朝はここから外にいる小鳥や虫を眺めるのが2人の日課です。時にガラス越しに鳥や虫を捕まえようとする仕草が可愛いです。片方だけ撫でていると、もう片方が焼き餅を焼くので、こんな感じで同時に撫でています。女子って大変。にゃんこがお外を見ているのは、人間でいうとスマホや YouTube を見ているのと同じだそうです。2人ともゆっくり楽しんでね。さて、そうこうしているとヘルパーさんがいらっしゃる時間が近づいてきました。おしもを洗うためのお湯を用意しておきます。そしてお着替えをするので、着替えや新しいおむつを用意して、洗濯物が多くて1日に 2,3 回は洗濯機を回しています。洗っては干し、そのまま取り込んで畳む余裕がないと、翌日その洗濯物の山から探して使うこともあります。今日はその日でした。ヘルパーさんがいらしたらすぐに処置が始められるように、事前にライトターンをセットして待機します。そうそう、以前ライトターンの動画をご覧になり、ライトターンのご利用を始められた方がいらっしゃるのですが、とても役立っていますとのこと。嬉しいですね。では次に体を支える枕やクッションを外して、手袋をはめて、準備 OK かな。もあちゃん構ってほしそうだけど、じいじが先ね。あ、ヘルパーさんが来ました。ここから30分ヘルパーさんと処置をします。父が病気を発症し、まだ電動車椅子に乗れていた頃からずっとお世話になっているヘルパーさんで、私より父のことをよくご存知です。私が父の介護をする前からヘルパーさんとして入っていただいているので、冗談で父の愛人だわと言って笑い合っています。私より父との付き合いが長いヘルパーさんから、私が介護に介入する前の私の知らない父の一面を聞くことがあります。父なりにいろいろ努力したり苦労していたのを聞くと、もっと早くに助けてあげればよかったなぁと後悔します。さて、ヘルパーさんお帰りになりました。お次は洗濯とお昼の流動食です。相変わらず洗濯物だらけですが、寒い時期は加湿になるのでいいですね。私もお腹が空いてきました。何食べようかな。そうそう、今日は通販で購入した食材が届く日でした。自分で注文しておきながら、開封するときは何が入っているか毎回ワクワクするんですよね。こんな感じでお買い物しました。今回は
冷凍食品を多く買ってみました。最近地震や停電、そして戦争、なんか急に生活が変わることってあるなって思っていて、食品も多少は非常事態に備えた方がいいかなって思うようになりました。せっかくなので美味しいものが食べたいですよね。なので今は開拓中です。食生活があまり良くないので、一応健康を意識してキムチと納豆、ヨーグルトはできるだけ食べるようにしています。料理は好きでも嫌いでもないのですが、簡単に済ませることが多いです。今日はこのチキンライス食べてみようと。オムライスにしたかったのですが、卵を焼き始めてふと父の流動食がちゃんと落ちているかが気になり、見に行ってそのままタンが溜まっていたので吸引をしていたら、卵を焼いているのをすっかり忘れていました。慌てて戻ってみたらよく焼きになっていました。ナイフでパカッとしたらとろっと出てくるのが食べたかったなという感じで、注意力散漫な私です。キッチンは寒いので暖かい自分の部屋で食べます。父に食事をしていると悟られないようにこそっと音を立てずに食べます。多分バレているだろうけどね。父も食べたいだろうな。はい、ごちそうさまでした。もふちゃんもお腹膨れて眠そうですね。では次は洗濯物を畳みます。干すところがないととりあえず取り込んでベッドにえいと置いておくガサツな私です。昨日は訪問入浴だったのでタオルが多いですね。エアーカウルも愛用しますが、100均のタオルも同じぐらい便利で愛用しています。さて畳み終えたらそのまま明日看護師さんが使われるタオル類を準備します。ついでに次回の訪問入浴の用意もしちゃいます。一回一回タンスにしまうのも良いですが、できるだけ手間を省こうと一式準備できるカゴを用意し、そちらに必要なものを入れていきます。毎回必要なものは決まっているのですが、毎回あれとこれと、あとなんだっけと考えるのが面倒ですし、入れ忘れるのでリストを作ってそれを見ながら準備します。介護は結構小さな名もなき家事が多いので、できるところは省エネするのがおすすめです。そしてこのリストがあれば、もし私が留守にしたり、万が一寝込んでも他の人に分かっていただきやすい点もあります。はい、準備完了。あっという間に2時半です。そろそろじいじの体を動かし、蒸れる背中に空気を入れてあげる時間です。お布団めくって、おっと、露出が動画に映ってしまう？慌てて毛布で隠します。父は寝返りすら打てないので、同じ体勢でいるためあちこちが痛いようです。背中に空気を入れるために体を動かすとしかめっ面をしますが、動かさないともっと体が固まってしまうので頑張ってもらっています。体が固まってしまっている方はベッドと体に隙間ができます。そこを小さなクッションや枕で埋めてあげることによって体を面で支えることになり、つまり体が何かに接する表面積が広くなり、体重が分散されて体の緊張が緩んだり、力んでいる人は脱力できます。また自動で体の向きを変えてくれるエアーマットが動いても隙間が埋まっているので安定して傾きがつきます。父の場合はこんな感じで肩や腕がベッドから浮いてしまっているので専用クッションで埋めています。その人の体つきや体の固まり具合によっても違いますので、気になる方は理学療法士さんにご相談いただくと良いかと思います。一つ注意点は、隙間を埋めると当然空気の通りも悪くなる場合があるので、ご利用になるクッションや枕の素材も考慮されると良いですし、私は時々外して通気を良くしています。今度こちらについての動画もアップできたらと思っています。体の向きを変え終わったので、次は唾液と痰を取ります。体に触れる前に唾液や痰を取った方が良い場合と、体の向きを変えてから痰を取った方が良い場合があります。
前者はすでにたくさん痰や唾液が溜まってしまっている場合です。体を動かすことにより、横を向けた時に唾液や痰が垂れてしまったり、誤って痰や唾液が気管に入ってしまい、誤嚥性肺炎のリスクを高めてしまうからです。そして、体の向きを変えてから痰を取った方が良い場合は、唾液や痰が溜まっていない時です。体を横に向けることによって、肺や気管に溜まっていた痰が口や喉に上がってきてくれる場合があります。私は父のその時の状況で判断しています。ところで痰を取る管、カテーテルをアルコール面で拭いた後、私はその管をすぐに使わずに少し時間を置きます。早くアルコールが乾くようにフリフリしています。理由は2つあります。一つはアルコールは揮発性といって蒸発するその瞬間に殺菌・滅菌効果があります。ですので濡れたままではまだ気化していない状態で十分殺菌・滅菌効果が出ていません。しっかりアルコールが蒸発したのを確認して使いましょう。またアルコールが液体の状態では粘膜や皮膚についた時に刺激になりますし痛いです。私たちも手をアルコール消毒した時に染みて痛いことありますよね。患者さんの鼻や喉、気管も同じです。アルコール面で拭いた瞬間に消毒できていると思い込んでいらっしゃる方も結構多いので、ここはぜひ気をつけていただきたいです。ちなみに机の消毒も同じですよ。ところで実は最近ちょっと気分が沈み気味というか、毎日心が落ち着かず、いろんなことに集中できずにいます。なんで戦争するのか。謎すぎます。腹が立ちます。悲しいですね。さて、じいじの夕方の流動食を準備して、昼間干した洗濯も乾いています。という感じで今日一日が無事に終わりました。もあちゃんもふちゃんの寝顔を眺め、今日一日無事に過ごせたことに感謝しつつ終わりたいと思います。皆さんの今日という日はどんな感じでしたか？いつもご視聴ありがとうございます。それではまた。Clear nights and I'm ready to fall.